ということで始まりました原専ラジオ原田専門家でございます。今日は何をお話ししようかなと思っていたところ、昨日放送された、情熱大陸、石橋貴明さんの回ですね。トンネルズの石橋貴明さんの情熱大陸を見逃してしまったので、民放公式ポータルサイトですか TVer で、見ました。情熱大陸を TVer で見たんですけど、その感想をちょっとお話ししようかなと思いました。僕は何を隠そうというか何にも隠してませんがトンネルズ世代というかね、トンネルズさんが出てきた頃、それこそ僕本当に漫才ブームになる直前というか頃に、どっぷりとお笑いにハマったんで、当然お笑いスター誕生を見てましたよ。幼い心ながら覚えてます。山田康夫さんでしたっけ、ルパンの声の元ね、司会で中尾美恵さんと赤塚さんが出たり、タモリさんが審査員でいたりねしてたお笑いスター誕生を子供の頃よく見てたんですね。んでそこに出てきてたトンネルズさんであるとか、いろいろね、コント赤信号とかも出てましたっけ、ああいったものを見て育って、竹中直人さんとかね、出てましたね。あの辺の頃から見てて、で、夕焼けにゃんにゃんが確かね、僕あれ小学校高学年じゃないかしらね、調べればすぐわかるなら調べろってね。夕焼けにゃんにゃんが確かね86年ぐらい、もうちょい前かな。夕焼けにゃー調べとけつにゃー夕焼けにゃんにゃん、あれいつでしたっけ86年だと俺の計算がおかしく、でも合ってますね。85年85年4月から87年8月31日に放送されていたってことなんで、僕が74年生まれなんでね、11歳、小学校高学年ですわね。記憶っていうのはなかなかね、危ういですけども、よく当たってますね。そうですね、5年6年7年と、2年半ですか、放送されていた。これをね僕ずっと見てたんですよ。学校を急いで帰って、週の真ん中水曜日ねやってましたわ。鶴ちゃんも出てましたね。でおにゃんこクラブね、セーラー服を脱がさないで、そこから秋元康さんがね、こういったアイドル事業でっていうのをそこで開発しというか、キャバクラ商法をアイドルに持ち込んだだけなんですね。だからきっとあの辺のね、いわゆるバブル期に、キャバクラで遊びまくって、これをねアイドル業界、芸能界に持ち込めば一つ商売になるなっていうのはその辺で多分学んだんでしょうとは思いますけども、そういった感じでトンネルさんをよく見てました。それが皆さんのおかげです。ネルトンベニクジラ団はねあんまり見なかったかな。見てはいたけどあんまり見てなかったかな。皆さんのおかげです。ノリだとかね言ってましたので、その高明さんがもう冒頭いきなりね、情熱大陸の冒頭いきなり、そうやってテレビが終わった、皆さんのおかげですが終わった時に終わったなとかオワコンであるなと感じて、すごく焦りもあって、で1年ちょっとぐらいかな、沈黙の後というかね、その間も、番組やってましたよね。マキオクベルの前になんて言ったかな、ミッツマングローブさんとやってたのがあったんですよね。あれがだんだん内容がね変わっていってしまったんですけど、最初の頃は結構、トーク中心だったんですけどね、っていうのがあって、それで YouTube で大成功というかね、
活という言い方もなんかおかしいんですけど、YouTube でも地位を確立してみたいなことを密着されてた情熱大陸で、中でね、石橋さんがもう本当に何度も何度も口にしてた、じゃあやれよね、じゃあ動けよみたいなことは本当にいつの時代もというかね、こうダメだなとか塞ぎ込んじゃう気持ちもわかるけども、まだやれてないことがあるだろうとかね、動いてないだろうっていうのを鼓舞してやっているというお話をされてましたけど、本当にその通りというかね、いや、いくつになってもかっこいいな。なので単純にお笑いバラエティが好きね。中であれは72ですか、スマップ元スマップって、新しい地図のメンバーと一緒に、収録6時間の生配信のところもちょっと映ってたんですけども、そこでちゃんとあれ今日中居君はって言ってるとこを使ってるあたりとかね、ちょっと面白かったですね。でもそこでもやっぱりキムタクの名前は多分言ってるんでしょうけど、カットされてるんでしょうね。なんて思いながら、前半バラエティかなやって最後歌があるっていうスタンバイの時にこう緊張の面持ちで待ってるところでね、カメラに向かっていや好きなんですよ、ね、好きじゃなかったらできないですよとかね、あと働き方改革で8時間しか働けない、本当に今のテレビ業界ってクリーンですよ、若い子に対してはね。 AD なんかね、仕事がなんぼ途中であろうとも8時間経ったら帰らされちゃうので、なかなかね、じゃあそこ高木さんが言ってたから、じゃあね、一人先にディレクターになって、一人先に売れたいやつね、一人先にこう独立したい人はじゃあどこで頑張るんだみたいな話をされてましたけど、本当にそうですよね。まあ会社というシステムに準ずる以上、そこはもうね、システムルールがある以上どうしようもないのかなって感じはしますけど、しかしですよね、本当に単純な話、時間でね、時給で計算できる仕事じゃないですからね。制作っていうものは本当にそうは思いますけどもね。まあそういったルールに従わなくちゃいけないのはいけないし、じゃあそういったルールの中でじゃあどこを抜きんでるかというかね、っていうところもまあこれからはやっていかなくちゃいけないのかなみたいなことは見てて思ったのと、あとね、どうしてもこれだけは言いたかった、あれを情熱大陸をずっと全部見て思った最大の感想は、なんかラグジュアリーなマンションの、ね、モデルに抜擢されたっていうシーンがあったんですけど、あっこのね、かっこつけてるのは照れるんだよって言っときながらというかね、あのシーン長々かったですか、いちごを食べさせるってるシーンとかあっこあんないる、あんな長くいるっていうのを思いましたね。もっと他のね、こうくだらないというか、なんか日常的なねシーンをもっと見せてくれりゃいいと。あっこのなんか撮影シーンだけ長かったよなって思いながらなんでここだけこんな長えんだろうなと思って。情熱大陸って一社提供でしたよね、確かね。 TVer で見ると三井住友なんとかみたいなあれ入ってましたけど、地上波では情熱になっちゃった。一社提供したよね。情熱大陸あれおかしい。情熱大陸 TVer で見ると他の広告がね入っているんですけども、
地上波は確か一社提供じゃなかったですか？資生堂かなんかの。違ったっけ？アサヒビール？アサヒビールとマツダ？違う。番組当初から1年間はアサヒビールと富士重工の2社提供だったが、18年7月15日からアサヒビールの1社提供に変更と。ね、1社提供です。だから、地上波ではアサヒビールかの CM しか流れないんですが、TVer では、あれが流れてます。三井住友カードみたいなね。そこで、タイトル始まるじゃないですか。てってってれってつって始まって、タイトルのね、モーショングラフィックスがバー流れて、提供のとこだけ、ビヤーンと帯だけね、しばらく5秒ぐらいですか、流れてて、ここは、まあ、テレビのまんま、ね、いわゆる白、テロップ載ってない状態だけで流してるんだって思って見てました。ね。まあ、その辺やっぱり配信と放送とね、なかなか住み分けというか、広告の付け方のね、ルールも違えれば契約の形態も違うんでしょうから、難しいんでしょうが、そこ内包しちゃってもいいんじゃねえのって思いますけどね。そういう負担がでかいか。スポンサー側の。とか思いながら見てました。まあそういった番組も出てくる。CM 込みで配信みたいな番組も今後は増えてくるんじゃないかなとは思っておりますけどね。まあいろんな広告の形態を試しどれが正しいのかね。TVer なんか、まあ情熱大陸はね、頭の広告が短かったですけど、番組だったら本当1分ぐらいずっと CM 流れるみたいなありますからね。やっぱりそこで挫折しちゃうんでね、みたいなことをテレビを見逃して、TVer で見た感想ね、と情熱大陸の石橋さんのね、撮影シーン、ね、ポスターパンフレットの撮影シーン長かったよなっていうのが感想でした。まだね、1週間見れますんで、TVer で見逃した方はぜひ、情熱大陸で、ね、感想なんか書き込んでコメントいただけると嬉しいな。石橋さんもコメント見るのが一番楽しいって言ってましたね。僕も、もうほんと少ないですけど、あると本当に嬉しいんで、と思いました。はい。といったところで、今日はおしまいですね。ちょうど時間となりました。はい。金田じゃないや。ね。はい。はい、終わり。チャンネル登録と高評価、コメントください。猫に餌もあげます。ありがとうございました。